お市の方、最愛の夫、義理を重んじた若き優勝、浅井長政。皆さんこんにちは。今回の歴史じっくり紀行は浅井長政について紹介していきたいと思います。浅井長政といえば、織田信長の妹、お市の夫で浅井三姉妹の父親ですが、皆さんはどんな印象をお持ちでしょうか。16歳にして倍以上の敵に打ち勝った優勝でもあった彼は、長らく同盟関係にあった朝倉氏との絆を重要視していました。しかしそれが義理の兄織田信長を裏切りという行動にもつながったのです。義理を重んじた優勝、浅井長政の生涯をじっくりとご紹介しましょう。下克上した浅井氏、しかし六角氏に支配されてしまう。天文14年、1545年、長政は北近江の戦国武将浅井久政の嫡男として誕生しました。長政の祖父助政は優秀な武将で、北近江の守護京極氏に仕えていましたが、それを傀儡化して実権を握り下克上を果たしています。しかしその助政が亡くなると、長政の父久政は南近江の六角氏の圧力に屈し、支配下に入ることとなりました。このため15歳で元服した長政は六角義方の一字をもらい、当初は片政と名乗っていたそうです。最初に迎えた正室も六角氏の重臣平井定武の娘で、長政の代になっても六角氏の影響力は続いていくかに見えました。父を追いやり当主の座につく。父久政はどちらかというと内政向きの人物だったようで、六角氏の武力の前には従うしかないという方針でした。しかしそれでは家臣たちの不満は日に日に増大していくばかり。そしてついに重臣たちは若き長政をいただき、久政に隠居を迫ったのでした。こうして久政は琵琶湖に浮かぶ竹生島に追放され、長政が当主の座に就いたのです。クーデターと同じような感じだったようですよ。とはいえこの出来事に関しては不明な点も多く、依然として久政が発言力を持ち続けていたことから、どのような家督継承劇があったのかははっきりしません。また長政は六角氏の支配と決別することを表明するため、平井定武の娘を離縁して送り返しました。この時片政の名を捨てたとも言われています。そして周辺の六角氏に組みする黒人たちに対し、積極的に調略を開始したのでした。六角義方の大軍を退ける。しかし長政のこうした行動に六角義方が黙っているはずもありません。長政の離反や彼の調略によって離反した黒人に怒った義方は2万5000もの軍勢を率いてやってきたのです。対する長政軍は1万1000、倍以上の敵を相手にどう戦うかというところでした。しかし六角軍は初戦に勝利したことにより油断していたのです。そこを巧みについた長政は新たに切り込みをかけて反撃を開始し、見事に六角軍を打ち負かしたのでした。これが永禄3年1560年の野良田の戦いです。若干15歳ながらもこの采配、家臣たちは若き当主の頼もしさに感じ入り、彼を支えていこうと心を新たにしたというわけです。またこのあと六角氏では観音寺騒動というお家騒動が起き、六角家臣ながらも浅井方に寝返る者まで出てきました。こうして六角氏が衰退していく一方、長政率いる浅井氏は着実に勢力を広げていったのです。信長の妹お市との結婚。ちょうどその頃織田信長は美濃斎藤氏を攻略しようと考えていました。そして長政に同盟を持ちかけてきたのです。しかし
これに反対したのが重臣の遠藤直常でした。彼は長政を幼い頃からサポートしており、長政にとっては最も信頼する家臣だったのです。六角氏との戦いを決行するにあたっても長政が最初に相談した相手でした。また祖父助政以来固い同盟関係を結んでいる朝倉氏と信長の仲が悪いことも懸念材料でした。両者はたびたび挑発を繰り返しており、このままでは戦を避けることができない状況だったのです。しかし長政は家のためにも信長との同盟は大事であるし、朝倉との同盟関係も大事だと考えていました。そこで信長に朝倉とは戦わないという約束を取り付け、同盟に至ったのです。そして長政のもとに嫁いできたのが絶世の美女と謳われた信長の妹お市でした。政略結婚とはいえ、長政とお市の夫婦仲はとても良く、茶々、初、剛の三姉妹を設けました。美男美女のカップルで仲睦まじいとは、まさに理想の夫婦だったわけですね。家臣からの信長暗殺の勧めを却下するが、長政が同盟していた朝倉義景のもとには永禄の変で京都を追われた足利義昭が身を寄せていました。しかし朝倉義景はいつになっても義昭の上洛のために動かず、待てなくなった義昭は信長を頼ってきたのです。そして信長が義昭を護衛して上洛することになりましたが、この時長政もそれに参加しました。この時長政が信長を強要する機会があったそうですが、遠藤直常はこの隙に信長を暗殺してしまいましょうと長政に進言したそうです。しかし長政はそれでは真偽に反すると直常の意見を一蹴し、受け入れることはありませんでした。それもすべて信長が約束を守ってくれると信じていたからです。ところが元亀元年1570年、信長は突如として朝倉攻めの兵を起こします。約束が違うと長政は愕然とし、そして大きな決断を迫られることになったのでした。信長を裏切り朝倉氏に味方することを選ぶ。お市と結婚した長政は信長の義理の弟、信長に組するのは当然のことでした。しかし長い間同盟関係を築いてきた朝倉氏もまた浅井氏にとっては隕石以上の関係です。どちらにつくべきか長政はひどく苦しんだことでしょう。そして長政は朝倉との同盟を選んだのです。それもすべて長年の信頼関係という義理を優先させた結果だったのだと思います。長政の軍勢は信長軍の後方から襲いかかりました。信長はたまらず撤退を始め、なんとか逃れていきました。しかしそれは同時に信長の激しい怒りを買うことになったのです。姉川の戦いで信長と激突、しかし敗れる。信長は体勢を立て直し、すぐさま報復を開始しました。長政と朝倉義景の浅井朝倉連合軍に対し、信長は徳川家康と連合して攻め込んできて、姉川の戦いが勃発したのです。実はこの戦の直前、遠藤直常は長政に対し信長方につくように勧めました。というのも直常は当初は反信長でしたが、信長の器量を知るにつれ、敵になるより味方となった方がいいという結論を出していたのです。また朝倉義景の器量が信長に劣ると感じたことも彼が意見を転じた理由でした。しかし長政はまたしても直常の言葉を受け入れませんでした。今度は朝倉を裏切ることは真偽に反するということだったのです。また依然として発言力を持ち続けていた父久政の影響もあったようでした。姉川の戦いは激戦となり、多くの血が流された結果、浅井朝倉連合軍の敗戦に終わりました。兵たちの血が流れた場所は今も千川や千原など血の一文字を入れた地名が伝わっています。
ちなみに遠藤直常についてまとめた動画もありますので、興味のある方は右上のおすすめから見られます。信長の報復、盟友朝倉義景が滅ぼされる。姉川の戦いに敗れてからも長政は信長包囲網に参加し、滋賀の陣では比叡山に朝倉軍と籠城するなどして信長を苦しめました。しかし元亀3年1572年に包囲網の重要な一角武田信玄が沈没すると風向きは変わり始めます。近江の黒人たちは次々と信長に降伏し始め、長政を取り巻く状況もまた逆風となり、信長に追い詰められていきました。そして天正元年1573年、信長がついに攻め込んできます。長政は朝倉義景に援軍を頼み、朝倉軍2万が駆けつけますが、浅井家中でも寝返りが相次ぎ、状況がどんどん悪化していきました。このため朝倉義景は撤退し、越前に戻ってしまったのです。しかも信長軍はまず朝倉軍を追撃し、そのまま本拠地一条谷へと攻め込み、朝倉義景を滅ぼしてしまったのでした。小谷城と共に滅亡する。朝倉義景を滅ぼした信長は長政のこもる小谷城、滋賀県長浜市を包囲し、長政を追い詰めました。妹お市の夫ということもあり、信長は彼に対して降伏勧告を何度も出したそうです。しかし長政はそれを拒否し、滅びる運命を選んだのです。まず父久政のこもる一角が攻められ、久政が自害します。その間に長政は嫡男満腹丸を逃がし、お市と三姉妹を織田方へと引き渡しました。そして自身は自害し、小谷城落城と運命を共にしたのです。享年29、あまりにも早すぎる人生の幕切れでした。長政と久政の首は京都で晒され、逃がした嫡男満腹丸は捕らえられて殺されてしまいました。生き残った家臣たちも多くが首をはねられるなど、信長の仕打ちは苛烈だったのです。とはいえ娘たちは生き延びました。長女茶々はやがて豊臣秀吉の側室となり、豊臣秀頼を生んで栄華を極めます。三女の郷も徳川秀忠の正室となり、江戸幕府三代将軍徳川家光の母となり、長政の血は脈々と受け継がれていくのでした。まとめ1、父久政が六角氏の圧力に屈し、長政も六角氏重臣の娘を妻に迎えるなどさせられた。2、家臣たちに担がれて父を追放し当主の座についた。3、15歳にして倍以上の六角義方の軍勢を退けた。4、織田信長と同盟を結び、信長の妹お市と結婚した。5、家臣に信長暗殺を進言されるが真偽に反するとして退けた。6、信長が約束を破り朝倉義景を攻めると、信長から離反して朝倉との同盟を選んだ。7、姉川の戦いで信長に敗れた。8、信長に攻められ朝倉義景に援軍を求めるが義景が滅ぼされてしまう。9、小谷城に追い詰められお市や娘たちを逃がし自害した。義を重んじたからこそ信長暗殺の進言を退け朝倉義景との同盟を選んだ長政。信長を裏切ったことももちろん義に反することだったでしょうが、相当な葛藤の末に朝倉との絆を選んだのだと思います。お市との結婚生活は短いものでしたが、彼女や子供たちと過ごすひとときだけが長政の心の拠り所だったのでしょうね。最後まで動画をご覧いただきありがとうございます。今回の動画はいかがでしたでしょうか。こちらの軍配の上のボタンからチャンネル登録できますので、もしよかったら登録よろしくお願いします。あとこちらの動画もよかったら見てみてください。どうぞよろしくお願いいたします。